はい、こんにちは、ライムです。今回はこちらのスーパーバースト付き新メダルキーアートナンバー19とマニフィセントですね。はい、こちらの解説動画、それからガチャ動画になります。解説からいくか。今日は解説からいきましょう。ガチャ見たい方は後半にというところで、まず解説からかな。あれですね、僕の動画見てる方にとってはね、予想通りだったね。まさに完全に空でかつマジックのアップライトでスーパーバーストメダル多分月末に来るよって話を結構前からしてたと思うんですけど、動画でもね。はい、まあ本当に来たっていうそれがまあ本当に来たっていうところで、まあ本当にね、青のアップライトっていう色的にも強いし、で性能的にもね、今セフィロス、スーパーバーストセフィロスが今ね環境のトップにいるところを見ても、まあ間違いなく強い。現状ではまあ間違いなく本当最強クラスと言っても過言ではないというか、まあ本当に最強、まあ最強だよねまあ本当最強だよ、言ってしまえば最強のメダルなので、これはまあね、引く人ね、引かない人、まあ当然ながらね、これ青天井なので、天井がないので、まあ引く人引かない人出てくるかなとは思うんですけど、まあ引く人はね、結構覚悟して引くしかないですよね、これは。これに関しては。前回のスーパーバーストセフィロスも持ってない、手に入れられなかった人とかね、回せなかったって人もいるかなと思うんですけど、やっぱりどちらかね、どちらか持ってるかっていうだけでだいぶね、いろいろな面で変わってくるかなってところもあるので、コロシアムだったり PVP、 それからコーナーのクエストね、この辺も含めてまあだいぶ変わってくるでしょうし、うん、で持ってなかった人はね、このスーパーバーストセフィロス出てからのまあ約1ヶ月間過ごしてきても、だいぶね PVP とかもまあ様変わりしたというか、いう感じな印象はね受けたかなと思うんですよ。もう特に上位に行くほどスーパーバーストセフィロスね使ってる方が多くて、まあ本当にね、皆さんもとっくに体感してるでしょうけど、スーパーバーストめちゃめちゃ強いからね、普通に追撃するよりも強いんで、まあそれ考えたりするとね、まあやっぱりスーパーバーストあるとすごいなっていう、すごいまあいろいろな面でね役に立つかなっていうところがあったりとかしますけど、期間としてはまあ2週間くらいあるのかな。でなんか表記変わったねなんか結構わかりやすい表記を入れてきましたね今回。はい、1枠確定で専用覚醒メダルが入ってて、で、確定 B にマルフィセントの星6で、ストッパー5回目の天井でマルフィセントの星7が出てくると。で、ナンバー19には天井がありませんと。確率的にはいつものね EX 回とかスーパーバスとかメダルと一緒です。まあ当然ながら低いです。確定メダルがある分ね、まあ1枚あたりの確率上がってるんですけど、まあ以前の、EX メダルとかと多分確率的には同じぐらいなので、はい、まあ結構相当厳しい戦いになる、引こうと思ったらね、やっぱりタイムライン見ててもね、まあはっきりしてますよ、本当に。10連で当てたとか20連で当てたとか、ステボ10連で当たっちゃったみたいな人もいれば、200連超えても出ないとか全然ザラでいますので、まあもっとね、タイムラインに出てこないだけでもっとね、回しても出ないって方当然いる でしょうし、僕のね去年のまさに今頃なんですけど、まあちょうどツイッターでもねそんな話をしてたんですけど、フォロワーの人としてたんですけど、まあ11月ですよね、去年の11月シオン、まあ闇ですよ、シオン闇が出て、はい、シオン闇ことシオン EX ね、はい、闇がね、まあ、本当僕の動画見返してもらっても分かる通りですよ、いまだにあれ僕、まあ、今としてはネタになってますけど、いまだにね言われますからね、言われますし僕も言うしみたいなところなので、まあ、本当に闇が深いよね、あれも多分、まあ、今とあれ確定枠がなかったので今と確率的には同じくらいかなと思うんですけど、まあ、あんだけ回しても出ないってことが あるので、確率あくまで確率は確率なので、はい、どんなにやっても出ないってことはね、ある、当然誰かしらがそういうことは経験することなので、まあ、ほんとね、爆死、いわゆる爆死する可能性も全然あるので、まあ、自分の最低ライン
まあここまで回しても出なかったらやめようみたいなところはね、まあ、絶対必要かなというのは、はい、すごく大事だと思います。はい、ほんとね、あれから出るまで回すっていうね、ガチャ動画ね、なかなか怖いもんね、怖いものがあるもんね、未だに。やっぱり。やっぱイラストすげえかっこいいけどね。このイラストすごいいいよね。これすごいイラストいいし、で、性能面も今、まあ、冒頭で言った通り最強なので、まあ最強クラスなので、まあ欲しいし、っていうかなんならね、この後ろにいるですね、あのカイリーとナミネの方を実装してほしいっていうね、この空もかっこいいんだけど、そう、後ろにいるね、カイリーとナミネもね、いずれ実装してほしいなと思う。これ、あれじゃないこの後ろのイラストで、なんだろう、キーアートナンバー20でもいいけど、これカイリー EX 回を超えるスーパーバーストカイリーみたいな立ち位置、カイリー円ナミネみたいな感じで来たらやばいよね。話それたな。はい、で、まあ、マルセントの方はね、正直本当おまけですよ。マルセントの方は僕のあのツイキャス見てくれてる方にとってはね、おなじみのあの思い知ったかばばですよ。いわゆるツイキャスでおなじみの、まさかだったよね。まさかのラインナップだよね。あの予想してた通りのキアとナンバーナイン、あの空で青のアップライトでスーパーバースト予想通りできて、さらにね、その相方がね、まさかのマリセントっていうねまさかの思い知ったかバーバーっていうね、あのまさにこのライムラインナップだよね僕に引けと言わんばかりのラインナップで来たからね、ビビったよねこれは。はい、まあマリセント今あのメインストーリーに出てくるからっていう、ね、ところもあるんでしょうけど、てかそこがメインなんでしょうけどね、もちろんね。はい、というところで合わせてきたんでしょうけど、まあ、マレセントは性能的にあのジャックとか、今やってるスバセカかネク&ヨシュアと性能的には一緒になってます。全く一緒、ただ属性が違うだけというところなので、まあ、そっちでお話しした通り、あの特に必須メダルとかめちゃくちゃ強いとかっていうわけでは全然ないので、正直性能としては、まあ、あの過去2つのね、同じ性能のメダルの解説動画でも言いましたけど、性能的には微妙なので、あのマルセント目当てで回すようなガチャではないかな。もう完全にキアとナンバー19欲しい人が回すようなガチャです。ただハイスコアの、ね、ボーナスメダルにはなっているので、その辺で回す方もいらっしゃるでしょうけど、はい、まあ、メインはやっぱナンバー19だね。あのやっぱ青のアップライトの汎用性というか、本当ね、使えるキーブレード、それから、置かれる場所で見てもやっぱり青のアップライトっていうのはめちゃめちゃ強いんですよね。これがで、この性能、今最強クラスのこの性能になっているので、まあ強い、まあ強いね、これは。まあ、うん、あのお金がね、いくらでも使えるんだったら僕も間違いなく出るまで回してるし、理想覚醒つけてるところですけど、さすがに今回はあの出るまで回すってことは今回はしません。もうセフィロス持ってるので、うん、ってところだね。やっぱりセフィロス1枚か2枚もあれば、まあもちろんあるに越したことはないんだけど、まあいいかなと思ってます。あの正直これ年末年始に復刻するでしょうとか思ってるんで、普通に僕はもう去年の、そうだね、そう去年も年末年始結構強いやつ出たからね、あの 3周年かん3周年2周年記念イベントの時に、予知者が出て、で年末年始のねテラ・アクア・ベンカの3枚出て、もうそれでもう予知者食われちゃったからね、ほとんど性能的にっていうことがあるので、まあいいかなと思って今回ははい、ちょっと今回はね、出るまで回すは勘弁してくださいというところなんだけど、まあとりあえず、まあ、50連は回そうかなと思ってます。はい、とりあえず天井のね、はい、でやっぱり青のアップライト入るキーブレードはもうクリスタルワークス全然入るし、これ青のアップライト染めもできますし、フェアリスタか、さっき、まあ、フェアリスタの3枠目
にも全然入ってくるし、今この空が入ってるとこね、結構もう空も長く使った方かな、このゲームの中では僕も。なのでまあ欲を言えばね、本当だったらここのペロアートのところを変えたいんだけどね、その完全に、そういえばよくよく考えたらペロアートの完全上位互換か、性能的には。そうだよね。あと、陸 VS ロクサスか。もういましたけど、まあ、あの辺の完全上位互換になってくるのか。ナンバーナインティーンが。わかりやすくね。まあ、ちょっとペロアートと、陸 VS ロクサスを若干、あ、完全上位互換なのか。そっか。陸王と、陸 EX 回が違うんだよね。微妙に、性能、バフの内容が。だから使い分けみたいなところではできたけど、ペロアートとか、陸 VS ロクサス、それからナンバーナインティに関してはもう、ダメなんだね。もう、完全上位互換の関係なので、もう、ナンバーナインティが出てきた時点でもう、2世代前のメダルになっちゃうんだね、ペロアートは。まあ、それも考えても、やっぱペロアートの位置は交換したいなって気持ちはあるんだけどね。っていうね、ところがあるんですよ。はい、であとダイヤモンドダストの2枠目にも入ってくるし、であともちろんスターライトね、最近結構ブーストでスタラ多いんで、まあスタラ強化してもいいかなと思うんですけど、やっぱスタラでも5枠目に入ってくるしね、青のアップライト強いわ。でランプはもちろん入るし、で、あ、ローズか、ローズも入ってくるね。ローズも強いわ。今、うわ、夢のデッキが組まれてる。そう、夢のデッキ組まれてるけどさ、そう、ローズでも一応ね、青のアップライト染めが一応可能っちゃ可能だしね。あ、まあ本当にね、モーグリオブグローリーはちょっと、モーグリはちょっときついかな。これは、モーグリはちょっときついけど。まあノーツでももちろん使えますと。はい。といったところで入れられるね、キーブレード自体がもう強い。普通に考えて強いキーブレードしかない。ほぼ強いキーブレードが揃ってて、かついい枠に入ってくるっていうね、後ろの方の枠にもちゃんと入ってくるっていうところを考えても強いよね。まあ強い。なので、まあスフィロス持ってない人なんかはね、まあここで、頑張ってね、頑張ってちょっと引いてみるっていうのでも全然ね、自分の、ね、手持ちの強さ変わってくるかなと思うんで、まあ、お金のこととか、まあ、何ジュエルとか、ジュエルのことを考えなければ、まあ、おすすめしたいですよね。まあ、本当に、現行最強クラスなので、本当に、これは火の打ちどころのないレベルの強さだと思うので、まあ、これは本当、強さで言えば完全におすすめですよ。はい。これ回さなくて何回すのレベルの強さなので、はい。まあ、というところで、ガチャいきたいと思います。こんなに僕がある動画でね、結構辛辣ちゃんとね、しっかりね、強い弱いはっきり言うタイプだと思うんですけど、僕は自分で。はい。ん？待って、今いきなり星7来たっしょ？え？これまさかあるんじゃない？まさか、ないー！お前かよ。そう、これやだね。これやだね。これやだね。しかも一応捨て場なんだけどさ、これやだね。これ星7のさ、アップライトの枠で来たらさ、もう、ね、確定来たこれって思うじゃない。違うんだな。これ嫌だね。はい。嫌ですね。はい、20連目いきます。そっか。星7のアップライトで来たら、すごいドキドキするのか、これは。星7のアップライトで来たらさ、もう確定でいいじゃん、これ。ここで来なかった時点でもうダメってことだよね。うん、マイセントもステボ来た。ただ今回も例によってペロメダルの方は多分ステボ率が高いと思うんだよね。多分 10% ぐらいあると思う。一応確認してみようか。多分ね、10% あるんだよね。これじゃないのか。確定枠 B。そうだね、やっぱ 10% あるわ、ステボ。ペロメダルはね、最初の実装値は大体 10% あるんで、ステボは出やすい。です。なので、ペロメダル狙いの人だったら、実装時にステボを狙った方がいい。星6でもね。星6ですけど、まあ今ならね、ギルト4とか5なら結構もう、皆さんさすがにもう持ってるかなと思うんで、配布量も増えたのでね、持ってる方いると思うんで、それならステボの星6から進化させちゃった方が強いです。またステボだよ。
違うんだよな、もうあれなんだよ、もう思い知ったがババアをね僕に使わせたいんでしょ、次の追加する僕に使わせたいんでしょ、これは間違いなく。あ、そうだね、マルセントはまあ使いますよ、これからあのキャスのおなじみになることでしょうきっとPVP じゃ使えないんだけどね、コロシアムじゃないと使えないんだけどさ、はい、ということで40連目です。あー出ないな、やっぱまあまあね、まあ30連で出る方が、出る方がおかしいっていうか確率的にはおかしいんだけどね。お、来たぞ、来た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 、おい来たぞ来たぞ、これこれこれ期待していいんだろ、いいぞ、期待するぞ、行くぞ行くぞ、闇が俺を導いてくれるのかこれ、闇ってマレセントでしょ、マレセントが僕を導いてくれるのかこれ、これやめてよ、心臓に悪いんだけど、星7さちょっとさアップライトでやめてよ、これ超心臓に悪い、次確定か、次も50連か、心臓に悪いな、これ良くないな、これ良くないよ、良くない。しかもギルト5、星7、あこれマルセントか、確定枠か、あー出ないよ、でもこれはダメだよ、はい平凡だよ平凡だよ、俺はほんとね、でもあれ50連まで回すだけでなんとね、あのババアが6枚、要は6枚揃っちゃうっていうね、デッキ1本分のあのババアがマルセントが出てきちゃうっていうところで、これババアファンにはおすすめのガチャだねこれババアファンにはおすすめだねこれはね、ババアファンにはとてもおすすめにできる、まあ、ガチャかなと思うんですけど、どうしようかな、いっか、もう4300ジュエルがなんか余って、まあ、余ってるっていうか、まあ、余ってるので、もう一回だけやるか、60連目だけ突入してみるか、ワンチャン、ワンチャン、ワンチャン行くわ、行きます、これがライムの生き様だ、これがライムの生き様だ。いやーまあほんと怖い、これ星7ここでアップライト枠が出なかった時点で僕はもうほら、はぁはぁ、まあ60で、まあ確率で言ったらね 0.7% くらいでしょう、確率そうだよね 0.75% だもんね、そうだよね、まあそりゃそうか、でそのうちの2枠があの確定枠で潰れてるので、確率としては、まあ、8枠で、まあ、各 0.75% で戦っていくわけなので、まあ確率的にはまあ出ないわなっていうねところです。はい、まあそんなわけで結局僕は出ませんでしたけど、皆さんもね、まあ本当に引くのであれば、まあよほどの覚悟、引くまで回す、まあ、出るまで回すっていうのは相当きついと思うので、まあ、ある程度上限を決めてですね、回すのがいいんじゃないかなと思います。で、家に関してもですね、次回復刻した時にでも使えるので、まあ、大事に取っておくなりしてですね、はい、家がね、ポジティブに考えれば、この家で、まあ、結構理想的な覚醒に近づけるとかっていうところも、考えとしてはあるの、できるので、その辺ですね、悲観的にならずですね、まあ、いずれ、年末年始とか、まあ、数ヶ月、3ヶ月とか、その辺した時にですね、天井付きで復刻するってことも全然あると思いますので、今やね、もう、カイリー X 回とか、シオン X 回も普通に5回天井でね、復刻してるレベルなので、それも2ヶ月とかぐらいだよね、2ヶ月、3ヶ月ぐらいしか経ってないで、そんなことしてるので、まあ、皆さんね、そんな、本当に、なんだろう、焦らずというか、まあ、じっくりゆっくりね、楽しんでもらいたいものです。はい。くれぐれもね、去年の僕みたいなことにならないようにね、皆さん本当にね、これだけは言っておきます。あれ本当に精神的にあれ本当辛いですからね。はい。といったところで、今回動画ここまでで終わりたいと思います。あ、そうそう、マレッセントツイキャスの話ずっとしてたけど、そう、ツイキャスやります。もうすでに恒例になってるかなと思うんですけど、月初、11月の1日に、木曜日かな、21時から、ツイキャスやります。月初なので、エネミーコロシアム、
僕がねひたすら登りながら、まあ、雑談とか初心者の方のね質問にもどんどん答えていくという企画でやりますので、まあ、ご興味のある方はぜひツイキャスビューアーをインストールしてですね、10月11月1日21時に、まあ、そこのツイキャスビューアーを開いてお待ちください。あの僕のマイページに関しては、LIMEKHUX で検索すれば出てくると思いますので、その僕のページからですね過去の、アーカイブ過去の、まあ、生放送も見れたりしますので、ご興味のある方はぜひよろしくお願いします。といったところで今回の動画はここまでで終わりたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。